まずは本当にびっくりしました。で、予選を通れただけでも嬉しかったのに、こうグランドファイナルにも選出していただいて、まさか最優秀賞をいただけて本当にびっくりだし嬉しいです。でグランドファイナルに選ばれた時はもうとにかくこう今までで一番いい踊りをしようってそれだけを考えていたので、それがこう伝わったのかなって思いました。グランドファイナリストっていうこのシステムみたいなものが導入されていて初めて出た大会だったので、本当になんかとにかく楽しく踊ろうと思ってすごく緊張はしていたんですけど、まず3位以内に入れてるこの喜びと、今までこう練習してきたものをもう全て出し切ろうと思って、楽しい、もうとにかく楽しいが一番で頑張ろうと思いました。結構いつも白とか緑とかこう落ち着いた色味の衣装をつけさせていただいてたんですけど、今回初めてピンク、なんかエンジっぽい色でちょっと自分っぽくない感じというか、そういうのにも結構気分が上がってたりして、すごい新しい自分を出せたかなって思います。色とかは特にお伝えしてなくって、こういう感じがいいですって、あとはもうなんかお願いしますって言って衣装が完成したので、すごいこう新しい自分でした。もうその後の大会もずっと衣装で出させていただいて、なんかピンクの人ってイメージついたかなって思います。去年はもう本当にとにかく新しいことだらけで、もう全部初めてのことで、本当になんかすごいダンサーさんたちの中にこう入らせていただいて、こうすごく光栄でしたし、いろんな大会に出て初めてタヒチにも行って、こう踊りへの向き合い方がすごく変わった気がしていて、結果を出すことももちろん大事だと思っているけど、それ以上にこう自分の感情とかを乗せたり、こう何をジャッジの方とか見てくれてる応援してくれる両親とかそういう人たちに伝えたいかっていうのをすごく大事にして踊った1年でした。こう今までよりもさらにこう自分の感情とかそういう背景をちゃんとこう伝えたいなっていうふうに思うようになりました。本当に急にこの大会にこう入賞というかこう名前を挙げていただけるようになって、こうすごくなんだろうな、なんか私でいいのかなとかってすごい考えて、なんかもっと他にいいダンサーさんいっぱいいらっしゃるのになんで私とかって思って、すごくこうお家とかでは結構悩んだりしてたんですけどなんかでも本当にありがたいことなので、なんかもうそれはとにかく感謝して、その感謝の気持ちも踊りに乗せられるようにと思って頑張ってきましたこうずっと見てる側、そのトップダンサーたちをこう追い続けさせてもらってるので、なんか未だにこうなんか声かけてくれる方がいるんですよ。なんかいつも YouTube で見てますとか、なんかこの間のナパリマすごい良かったですとかって声かけてくださる方がいるんですけど、その度になんか私のことかみたいなすごいなんかもうそのたんびにもう母と感動して、
本当に嬉しいねって言って帰ってもなんかもう2人で泣きながらありがたいねとか言って、ずっとこう初心の気持ちとかをこう忘れずにいたいなって思います。なんかこういつもステージがあるわけじゃないし、こうステージをこう作ってくれる人がいて、こう見てくれるお客さんとかジャッジの方がいて、でこうやって用意してくれる方がいて、で応援してくれる家族友達とかがいてっていうことを忘れないようにして、なんか逆になんかよく言われるのは、謙虚すぎてなんかそれが踊りに出るとかっていう風に先生とかにも言われるんですけど、じゃあそこは難しいなって思って、結構普段は結構弱いっていうか、なんかもうなよなよしてる感じなのでなんかその切り替えがダンスの時はやってやるぞっていう風な気持ちと、普段のそういう気持ちを切り替えるのが難しいなって今すごい思ってます。いやもうとにかくエネルギーがすごくて、こう見てるこうお客さんとか応援してくれてる人の歓声とかもこう日本と違くって、ステージに上がった瞬間のなんか熱気とか、もう雰囲気がうわーってきて、すごい楽屋の中とかも結構ワイワイした感じというか、みんな同じ楽屋でなんかこうみんな違う国の方たちとかと一緒になって、ちょっと英語もフランス語もなんかすごいいろいろ交わってる中ですごいワクワクしましたし、なんかすごいいろんな方と交流させてもらえたなって思います。お手屋とかはなんかこう結構普段と音も違う感じで、ちょっとテンポの速い感じで、それにすごい飲まれそうというか飲まれちゃってたんですけど、なんかとにかく緊張で、手の震えが止まらなかったし、アパリマも生演奏で結構こう聴いてた音源とテンポが違ったりとかして、それにこうちゃんと聴いて踊ろうと思って、すごい生演奏のアパリもすごい気持ちよくて踊ってて、踊りながら泣きそうでした本当に全部が急というか、こう一気にいろんなチャンスをいただいて、でありがたいことにそのチャレンジする環境もやっぱ先生とか両親とか、あと普段通ってる学校の先生方とかにも整えていただいて、もう全てこうタイミングというかのが揃った状態で出させていただいたので、本当に周りの方たちに感謝だなって思います。ステイ先の方がいろんなところ連れてってあげるよっておっしゃっていただいてて、去年の11月は1週間の滞在だったんですけど、今回は2ヶ月半くらい行かせてもらうので、その間にこういろんな島とかなんか歴史のある場所に連れてってもらえたらなって思ってて、練習の方もやっぱこう現地の方々と踊らせてもらえる貴重な機会なので、もうそこもしっかり逃さず毎日踊り込んでたくさん勉強したいなって思ってます。4月は進学して短大生になるので、学科が観光ビジネス科なんですけど、その観光ビジネスとかこういろんなサービスとかこう学びつつ、こうダンスもちょっとさらに磨いていって、こう両立した形で
こう何か観光ビジネスで学んだことをダンスにも活かせたらいいなって思っています。やっぱフランス語の勉強だったり、こう向こうの先生方たちとこう連絡取ってこう実現できるように、周りの方がこう準備してくださった環境にこう自分がちゃんと乗っていけるというか、自分がそれを実現できるように頑張っています。教わってる立場から少しこう今までインプットしてきたものをこうアウトプットできる立場になりたいなって思っていて、でその立場になれるようにも頑張ろうと思っていますし、あとそれにやっぱ観光ビジネス科の学校を卒業するわけなので、やっぱりそっちの観光の方でもちょっとお仕事させていただけたらいいなって思ってて、結構コロコロ気分が変わるので卒業したら観光ビジネス科のそういうのになってるのか、それともなんか先生の下でこう一緒にやらせてもらうのか、はたまた何をするのかは分からないんですけど、どっちにしてもやっぱりダンスとはこう共に生活していきたいなっていうふうに思ってます。いつも温かく応援してくださってありがとうございます。皆さんが見てくれてるって思うだけでこうステージに立つたびにすごく勇気が出ます。これからも一つ一つのステージを大切に踊っていくので応援よろしくお願いします。